こんにちは、KZP プラスです。ずっと集会しかやることがなかった、のですが、ついに大型のイベントが、やってきましたね。また、佐賀県との、コラボイベントです。正直なところ、なんでゲーム内のイベントの充実、そっちのけで佐賀県のフューチャー、を重視し続けるのか?と思って、しまいますがそれはそれですね。今回は、新しく実装された、ロマンシング佐賀ガチャを引きます。ピックアップはロックブーケ、西欧、ブアッハシンの3名です。ブアッハシンの SS スタイルは一つも、所持していないためロックブーケと、西欧を狙っていこうと思います。実は今回はガチャがもう一つ同時、に実装されています。前章の主人公であるポルカ、リズ、そしてジョーがピックアップされた、ものになります。ポルカとリズは、一つも SS を所持していないので、スルーするつもりでいます。ジョーに関してはちょっと欲しいと。考えていますが、どうも最近特に、配布ジュエルの量が減っていると、思わざるを得ないので今回は引く、ことを諦めることにします。面白くなくなるからジュエルの、配布量は減らさないって話だった、と記憶してますが変わったのかな。そうそう、今回はガチャの期待値を、示す演出が佐賀県コラボの独自の、演出になっています。何種類かあるようなのでその辺も楽しみにしたいですね。ただ、演出を楽しむより欲しい、キャラを少ない回数で早く引く方が重要なのですよね。SS 演出が来ましたね。ピックアップを引かせてくれ。あ、違う。これはサガフロニの演出ですね。ヨハンです。スタイルレベルもすでにマックス。ピックアップじゃない限定排出の SS キャラは全員所持済みですし、スタイルレベルもマックスなので、そろそろまた入れ替えをしてほしい、ですよね。見ました。ブラッククロスの戦闘員たちが、走り抜けました。わら。これって高確率の演出なのかな?なんかレアっぽいんじゃないかな?って思わせるような演出ですよね。いやいや、全然 SS 出ないし、高確率の演出じゃなかった。なんだよ、期待した分だけ、ムカッと、しました、わら。電車が走りました。今回の佐賀県とのコラボイベントは、電車へのラッピングをしたり電車がメインコンテンツのようなので、この演出はきっと期待できますね。SS 演出が来ました。さあ、そろそろ、お願いしますよ。ジュエルのヘリが、怖いです。この演出は見たことがない演出。バルーン、これはピックアップキャラで間違い、なさそうですよ。槍を所持してる、ようにも見えたので、これは西欧、ですかね?
そうですね、帝王だ、両王子。とりあえず一人目のピックアップを、ゲットしました。あとはロックブーケをつければ、今、もしかしてワラスボが出た？ワラスボはどうなんだろう、高確率の、演出なのかな？最初に佐賀県の特産物のカニが、出て SS でなかったから、ワラスボも、同じ特産品だと考えると、高確率の演出だとは考えにくいか。電車が SS 確定のムクチャーと同じ、演出ということだと思います。あ、ピックアップじゃない SS が出た。これは槍の最終工程男ですね。当然所持済みのレベルマックス。ワラスボも一応、高確率の演出と、いうことなのでしょうかね。また、ワラスボが出た。これは期待して良いのかな？SS 演出です。さあ来い、頼む。なんだこの演出は。見たことないな。でもなんとなくロックブーケのドット。多いよね。最近、サブストーリーも、全然やらなくなったから、ガチャの演出もオリジナルのもの、だとさっぱりわからないですよね。これはロックブーケで間違いない、ようですね。やったー。これでガチャストップします。欲しかった二人は確保できました。嬉しいです。さて、いつも通り簡単に能力を、見ていこうと思います。です。西洋は本当に要所で、スタイルが追加されますね。アビリティから見ていきましょう。臨機応変は、行動中補正が、小アップ。ヒットポイント満タン時によダメ、極大アップ。ヒットポイントが満タンでは、ない時、火ダメを中軽減。強者の決意は、バトル開始時に、自身の BP を1回復、ターン終了時に、BP を2回復。テンションアップは、いつもの、よダメ超極大アップ。アビリティだけ見ると攻撃に、シフトした感じ？でも、ヒットポイント満タン、じゃない時は火ダメ軽減が、あるしどっちつかず系になる、かも、技を見ていきましょう。安寧の歌は、補助技。BP3、味方全員に1ターンのみの効果、で、防御小アップを付与します。さらに味方全員のヒットポイントを極小、回復。やっぱりまたしても新曲を持って、来ましたね。今回は防御アップに、ヒットポイント回復。これは絶対使う場面が、出てくるやつじゃん。サガバルーンサンクチュアリは、両属性全体攻撃で威力 C、BP8、攻撃前に、味方全員に3ターン、継続の攻撃大アップを付与、不死、悪魔種族に特攻ありです。ラウンドスライサーは、突属性、単体攻撃で威力っす、BP12、めちゃ強いダブルロマサガさんの最強の、槍技って感じですよね。原作だと、両性に使わせてました。運用を見ていきましょう。と入っても、西洋はやっぱり歌、を歌い続ける感じになるのかな。友人もしくはアーニャを配置して、ドキドキの歌を継承した場合は、BP12 スタートができますので、開幕で使えます。ラウンドスライサーも BP12 なので、いけるわけです。友人陣形の戦闘に配置すれば、1ターンおきにドキドキの歌か、ラウンドスライサーが打てる？これは強いのでは、単体攻撃運用としては、BP レイ技のグリッターシェルを継承してラウンドスライサー、グリッター、ラウンドスライサー、グリッターと、いけますね。BP1 回復が必須になるので友人陣形以外なら、BP 回復できるキャラが必要ですけど強そうです。全体攻撃となると、ファストの、グリーミングウェイかスイート、ウェイを継承して、サガバルーン、サンクチュアリで攻撃アップバフを入れてからの継続攻撃をしていくのが良さそうですね。バフキャラとしての動きなら、防御アビリティのある、
プアレンタインスタイルの方が、いいのかなぁ。いろいろ試したいですね。西欧はスタイルがたくさん、ありますので、可能性はまだまだ、見出せそうですよ。ロックブーケです。佐賀県コラボ、2回目となりますね。それこそまだ出てないキャラも、たくさんいるのに。まあね、うん。アビリティから見ていきましょう。スボカキスイッチは、陰属性攻撃、地味自身に3ターン継続の攻撃、大アップ。さらに BP1 回復、雷属性攻撃時に、自身に3ターン、継続の防御小アップ。さらにヒットポイント、極小回復、陰雷複合属性の技を使えば、両方の効果を得られます。典型の一戦は、バトル開始時に、自身の BP を2回復。ウィーク攻撃、時、自身のヒットポイントを極小回復し、BP を1回復する。杖の天秤は、杖装備時4ダメが、特大アップ、レジスト攻撃を受けた時、火ダメを極大軽減、もしくは、大確率で回避が発動する。技を見ていきましょう。恵みの一杯は、回復技。なんと、BP0。LP1、ループは使うもののループレイ、すごいですね。さらに、回復対象キャラに防御、小アップさせるバフ付き。闇の稲玉は、陰雷複合単体攻撃、威力 S、BP8 で、腕力、体力、器用さ、素早さ、知力、精神、愛、魅力を、小デバフさせます。すごい、全捨て小デバフ。ワラスボスパークは、陰雷複合、全体攻撃で威力 B、BP12。知力大デバフ付きです。さらに水星、魚特攻付きです。運用を見ていきましょう。アビリティのバフや回復を最大限活かすためには、陰雷複合の技を使うのが必須。周回用の全体攻撃セットは、開幕でワラスボスパークを打ち、その後はダークパルスを継承して打ち続けることができます。陰雷複合属性なのでバッチリ。単体攻撃は、継承に陰雷複合の国雷を継承して、闇の稲玉と、国雷を使っていく形が良いです。ただ、これが難しくて、アビリティの BP 回復によって挙動が変わる、やつですね。陰属性攻撃で BP1、ウィーク攻撃で BP1 回復と2個、不確定要素があるのでここを、うまいこと使っていきたいですね。ロックブーケ強そうですよ。どうしても西欧は、必須級の活躍を、これまでのロマサガリユニバースの戦闘では、してきましたのでスルーするのは、できませんでした。最近の敵は、バフを無効化する強化解除を使ってきますので、もしかしたら西欧の勝利、性質、ドキドキの歌に、頼らない攻撃が強いスタイル、回復のスタイルという使い方を提起してきたのかなぁとも思いますね。ロックブーケはこれまで、強いけど、あんまり高難易度では出番がなく、他のキャラに席を譲ってました。今回は、バフもあるし回復も BP 霊、だしもしかしたら、周回でも使えそうですし、とって、よかった感じがします。今回の動画はここまで、ご視聴ありがとうございました。